築200年、廃墟になってしまった祖母の家。荒れ果てた庭にゴミだらけの家。この家の歴史を守るため3人の孫が立ち上がった。廃墟を古民家宿へ。ベースコンテンのプラス400が自営で、あ、よ監督危ないよ監督。
ごめんなさい。すごい雑草が今降ってる。数日の間ここに空とロスがつないでいたのですが、空のロープが届く間のところはかなり雑草が減ってますね。違い分かりますかね。奥がロープが届かない場所なんですけど、こっちはしっかり雑草が生えています。何してんの空、何してんの空、なんもないよその中。空お疲れ様です。はい。それコーヒーとお茶があるのでよかったらいつでもいいの？はい、飲んでください。すみません。悪いない。いえ、とんでもないです。
お疲れ様です。お世話になります。これだ。完璧じゃなかった求めるみたいなやつ。そうなんだな。で足場の脚立を置いたところが、あそこに置いてあったわけだと思って誰かずらしたやつ。ああ、もう分からへん。なんであんなことするの？最初見たときに。3時だがどうだな。あそこにおせさんがコーヒーがお茶があるので、あそこに100円入れとこいって言う。もちろん。金入れてなかったぞとか言って公開されちゃって。はい、ありがとうございます。結構この仕事腰が痛くなるんですよ。あ、本当ですね。結構辛い体勢ですね。辛い。これあるやな。これありますね。いい？そろそろ見ます。はい。ありがとうございます。そう。できる。大体鉄筋が、はい、これ、はい、これです。はい、どうぞ。この辺ですね。はい。はい、打ちます。はい。この、どうもこの面みたいなんで。そうだな。なんか普通じゃない仕事ここ多いんですよ。いや、そうだ。なんかこの基礎というか土台の作り方もなんか特殊というかね。全くね、普通と逆ですよね。あ、そうなんですね。普通基礎がある上に土台を入れてくんだけど、はい。それが土台があるところに基礎を打つんで、
全くイレギュラーです。ああ、そうなんですか。通常と逆の方法談義あ、はい。なかなかできんもんなことははい。やったことできない。これいっちゃおう。